こんにちは。ごめんなさい、変な時間に。今日はですね、結構夜遅くまでレッスンがある日なので、昼間にやっちゃわないといけないというわけでございます。えい、よいしょ。こんにちは。こんにちは。よよよ、ちょっとメイクをねしますね。ここ数日ずっとすっぴんで配信してたのであれですけど、ちょっとレッスン気合い入れるためにちょこっとメイクを、まあ、簡単にですけどね、したいと思います。こんにちは。鏡今日はね、起きてから、まあ、YouTube のね動画編集をやってて、まあ、ちょっと今日は終わらなかったんですけど、ワンチャン明日には投稿できるかなって感じですね。明日もレッスン入っちゃったからちょっとわかんないんですけど、まあ、どうにかして明日には投稿するぞという強い気持ちですこれ以上長引かせるわけにはいかないなというのが今の気持ち。こんにちは。こんにちは。今日、あ、でも今日変な時間って言ったけど、今日日曜日か。日曜日だから別に平日よりはお休みの方も多いのか。ああ、よかった今日平日かと思ってた。もうさ、曜日感覚バグってるから。そうか、今日、そうだ、今日映画見に行こうと一瞬思ったけど、なんか日曜日でめちゃくちゃ混んでるからやめたんだった。そうでした、日曜日でした。可愛い、ありがとう。まだあれですけど、まだすっぴんなんで全然可愛くないですけど、優しい、ありがとう。素敵な日曜の昼下がりになりました。あ、嬉しい。外も寒いぞ。そう、今日はね、ちゃんと暖かい格好していこうかなと思ってます。え、ここどれぐらい？でも昨日一歩も家から出てなくて、まあなんて不健康なんだって感じなんですけど、マジで家にやっぱ引きこもるとね、精神衛生上良くないので、みんな休みの日でも家から頑張って出ろう。でもさ、このご時世外出るの怖いよね。だから引きこもるのが正解な時期ではあるんですけど、引きこもるとメンタルが死ぬから、その塩梅がむずい。雪降りそうとかどうとか言った。マジ？そんな寒いの？寒いのか。ちゃんとあったかい格好しよう。今これ七分袖のさ、五分袖かな、これ七分袖のシャツを着てるんだけど、これにジャンパーだと寒そうだから、これにインナー着ようかなと今思っています。こんにちは。車検から車帰ってきてピカピカだけど、今夜雪で汚れる、悲しい。まあでもこの時期しょうがないよね、汚れるもんは汚れるって感じはしますね。こんにちは。よいしょ。
眉毛を描きます。今日もカレー食べにだけお出かけする。最高。カレー最高だね。愛媛なかなか雪降らんのに金曜日降った。お、え、松山も降ったんですか。そら寒かったでしょうね。大変だ。あんまり降らない地域ってさ、普通になんか交通網がてんやわんやしちゃうから大変よね。大変だ。今日東京雪降る。マジ？今日夜帰り遅いから気をつけないと。電車止まんないといいけど。でもこの前の雪はなんか止まんなかったですよね。分かんない、止まってた時間もあったのかもしれないけど、私が帰る時はさ止まったりしなかったから無事帰ってこれたけど、今日止まったら最悪だな。こんにちは。もう東京にいる時の雪は電車が止まらないかどうかだけ心配。雪降った日とか10分に1回ぐらいなんか電車の運行状況を調べちゃうもんね。帰れるかなと思って。さん、米俵かな、ギフトありがとうございます。イエーイ。授業どころじゃなかった。もう雪に大盛り上がりしちゃうよね。それは珍しいんだもんね。なんか今日ファンデーション塗らない方が良さそうだな、お肌的に。ああ、パウダーにしとこ。こんにちは。コンシーラー塗ってからにするか。こんにちは。マジで電車だけどうにか生きててほしい。夜遅い日にさ電車動きませんとかだったらもう地獄、もう地獄。まあ、早い日でも嫌だけど別に早い日でも嫌だわ今思ったけど。あの駅がごった返す映像何回か見たことあるわ。雪で止まっちゃって駅のタクシー乗り場がなんかとんでもない行列みたいなね。なんか今日眉毛うまくいかないな。右眉めっちゃうまくいったのに。まあそういう日もあるか。ポジティブ。長野は電車止まらない？雪では基本止まったり遅延したりしないですね。もうなんか強すぎて。だからさ、とんでもない大雪降ってさ、学校休みになるかもって思っても電車普通に動いてるから全然普通に学校始まるんだよね。そう、もう電車との攻防戦は毎回負けてる。こんにちは。なんだろう、眉毛がうまくいかないな。どうしてだろう、どうしてなんだ。新しく買った眉毛描くやつがあんまり良くないのかな。ブーツ履いていくのが無難。いやでも雪用のブーツじゃないから普通にスニーカーとかの方が滑ったりしないから、まあ、今日はいいけど、いいかもしんない。でもどうだろう、夜寒くなったら凍るからな。
普通にあの革靴とかはやめた方がいいかもね。普通に危ない、普通に危ない。ブーツも雪用のブーツじゃないのであれば履かない方が良さそう。雪道を歩くときはもう身の安全の確保が第一優先ですからね。本当にこけるの嫌だ、痛いし恥ずかしいしこけたい人とかいないとは思うけどさ、ね、人一倍嫌だね。こんにちは。まあ、雪用のブーツとかも小学生の時から持ってない、小学生の時までで持ってないんですけどね。小学生の時はなんか滑り止めの金具がついた靴とか履いてたけど、よく転ぶ子だったからさ、小学生の時は本当によく転ぶ子だったのよ。怪我が絶えない、なんか遊んでて怪我するやんちゃな子とかじゃなくて、なんか普通に歩いてて、普通に登校中になんか走ったりして転んで病院みたいな子だったからそう、なんかやんちゃな子とかじゃなくて、ただただおっちょこちょいすぎてなんか危なっかしい子でしたね、私は。雪かきしてた？学校の雪かきとかはしてたよ。家の雪かきは朝起きれなかったんでやってなかったんですけど、ママとパパとお兄ちゃんもやってる時あったかな。私はほとんどやってないです。朝起きれなかった。なんかこのパウダー使うと周り粉だらけになるんだけど、これどうしたいんだこれ防げない。こんにちは。あれね、骨折はしたことないですね。こんにちは。そう、そんだけおっちょこちょいではあったんだけど、骨折はねまだしたことないです。骨折は生涯しない、したくないなと思ってる。しないでいけたらいいなって靴裏にビニールじゃない布っぽい絆創膏を貼ると滑りにくくなる。え、そんな裏技があるの？知らなかった。だってみんな、じゃあ今日もし雪降ってもうツルツルでどうしようもない時は裏に絆創膏を貼ろう、布っぽい絆創膏を貼ろう。なんかあの水に強いタイプの絆創膏ですよね、多分布っぽいってことは。なんかあの水に強い絆創膏みたいなやつ買いましょう。いいこと聞いた。確かにあれ結構すごい滑り止めになるもんね。確かに。スキーの授業ある？スキーの授業あるよ。私さ、むしろさ、スキーの授業なんてどこにでもあると思ってたらさ、別にどこにでもあるものじゃなくてびっくりしたんだよね。あ、なんか筆がすごい変な膨らみ方しちゃった。スキーの授業が全国区じゃなくてびっくりしちゃった。なんか、まあ、授業がなくても雪国じゃなかったら、なんかこう生涯で学生時代1回ぐらいなんかスキー合宿みたいな行くんかなと思ったら、本当にスキーに触れたことない人とか全然いてさ、びっくりした。人生で一度はスキーとかその雪スノーウィンタースポーツに触れるものだと思ってたから、そう授業とかでびっくりしました。
今日も抜群に可愛い。ありがとう。まだメイク全然してないのに優しいね。ありがとう。元気が出ます。長野県内に住んだことあるが、こけて骨折してついた。それは気をつけてほしい。まあ、雪道とかね、シャレにならないからね。ツルツルだから。スキー一度も行ったことないね。そう、そういう人がいることにね、私びっくりしたんですよ。あらーと思って、そんな人もいるんだっていう。そう、北海道はスキー場やった。北海道とかさ、その雪国の人は絶対あるだろうね。スキー場があるをたくさんある県は絶対あると思う。スキー授業とかスキー合宿とか絶対やると思うわ。こんにちは。休憩時間だから覗きに来ました。お、お仕事お疲れ様です。まあみんなも大人になってからでもスキーやろうぜ。始めてみようぜ。まずはボードの方がおすすめなんですけど、スキーはむずい。でスキーあんまり上手じゃないから、スキーよりボードの方がおすすめなんですけど。でも人によってはね、ボードの方がむずいっていう人もいるので、どっちもやってみて自分に合ったやつを見つけるっていうのはいいかもしれないね。それはスキーめっちゃ下手くそです。結構ほんとど初心者と同じくらいしか滑れない。小学校の時ずっとスキーやってたんですけどね、6年間上達しなかったな。センスがなかった。そう、こんにちは。高校時代は制服じゃなかった、私服だったんで、結構なめた格好で行ってましたね。長野県ね、私服高校めちゃくちゃ多いんですよ。公立高校は私服が多い、私立は制服が多いですね。私立ね、特殊ですよね。なんか私それが普通、高校なんかさ、ドラマとか漫画だとさ、高校って大体制服じゃないですか。でも長野県内があまりにも私服高校が多すぎて、なんかなんかこれを制服があるのはドラマとか漫画の中の話なんやなと思ったら、長野県だけだった。あれと思って、様子がおかしいのは長野県の方だったと思って。スキー授業は荷物が多いですね。私もさ、中学の時は自分のマイボードマイスノーボードを持ってってたから大変だった覚えがある。靴とボードとみたいな、ウェアと、大荷物ですよね。あるあるです。そう、制服だったの中学だけですね。こんにちは。で中学の時はタイツ制服にタイツが本当にダサくて本当に嫌で、まあなんかどうしてもの時は履いてってたけど、基本的にはダサいから靴下で乗り切ってた。タイツが本当にダサくて嫌で。そう、耐えてた気がする。でもあんまり足冷やさん方がいいって言われてたけど、いやでもダサすぎと思って、さすがにちょっとっていう。あ、そう、スキー教室はね、小学校までは全員スキーなんですけど、中学からはなんかスキーとボード、なんか好きな方やってる方でいいよみたいな感じだったんですよ。
タニはブレザーとセーラー服どっちが好き？セーラーさ着たことないんだよね、そのなんだろう、衣装とかでしか。だからセーラーの方が憧れはありますね。スカートの人にジャージはダメだったからできなかった。こんにちは。でもスノボも随分やってないから忘れちゃった。やっぱさ1年の時期でできる時期が少ないじゃん、ウィンタースポーツって。だからこう忘れちゃうよね。去年行った気がするけど忘れちゃう感覚を。運動神経がさあまり良い方ではないからさ、感覚でできないから、そう忘れちゃうっていうのはありますね。こんにちは。基本的にそこまで上手じゃないしね、ボードもね。趣味程度って感じ。本当に。スケーターはスキート場があるからいつでもできるのでは？いつでもできるんじゃない？でもウィンタースポーツとしてスケートはあまり身近じゃないな。小学校の時はスケートリンク授業で行ってたけどね。え、皆さんスケート行ったらどうですか？スケートこそ季節関係ないからおすすめです。こんにちは。スキージャンプとかやる人はまれねえの？スキージャンプはその超身近、友達とかにはいなかったけど、友達の親戚がオリンピック選手とかは全然いる。全然いるね。やっぱそのそっちの方の出身の人、雪山の方の出身の子とかは親戚が長野五輪出ててみたいな、ゴロゴロいた。いや友達にスケート場じゃないスキー場経営してる人の娘とかいたからさ、あーやっぱ地域ってすげえなーと思って、スキー場を経営するって何と思ってびっくりしたけど。でその子もなんかジャンプはしないけどモーグルがすごい上手って言ってたよ、その友達も。高校の友達ですけどね。やっぱご実家がスキー場を経営してるとさ、自由に滑れるから上達すんねえなーと思って。すごい驚いた記憶があります。親戚にオリンピック選手ってそんなバグある？すごない？こんにちは。でなんかスキーのそのオリンピックで使われてた白馬のジャンプ台とかは普通に見に行ったことありますね。なんか選手が飛んでるところも見たことある。多分育成選手みたいな人だと思うんですけど、そう学生さんみたいな。すげえと思って。
長野五輪、ね、長野五輪見たことある？いや生まれる前だから見たことあるわけないよねそれであるよって言ったらびっくりだよね。前世の記憶だよね。こんにちは。いやでもすごいな、オリンピック選手が親戚にいるってすごい血筋。しかもなんか1人とかじゃなかった、なんか 2,3 人いるみたいな言ってた。もうなんかめちゃくちゃウィンタースポーツが上手な血筋なんやなと思った。そう羨ましいこった。こんにちは。なんか今日メイク適当にやりすぎて微妙な顔かもこんにちは。スキー場でよくロマンスの神様流れてた。いや流れがち、雪山の女王ですからね。こんにちは。お腹空いてきちゃったな。でもスキー場でさ流れてる曲ってなんか良くない？大好きなんだよね。最近さあんまりスキー場で音楽流さないところも増えてきちゃってさ寂しいんですよ。そうゲレンデソングが大好きな私としては経費削減なのかわかんないんですけど、無音のスキー場がすごい増えた気がする。まあスキー場もなかなかね、今経営がなかなか厳しいですからね。潰れてるところいっぱいあるからさ心配です。なんか私が行ったことあるスキー場とかも結構潰れてたりして、確かね一昨年すごい雪が少なくて、それで今年は開けないやってなってそのままね閉めちゃうところとかが多くて。ジョニーさんくまちゃんありがとうございます。そう結構ね経営が厳しい。まあそのバブルの時代のあのスキーブームがねもう来なくなっちゃってさ、本当にコアな人しか今なかなかスキー場に来なくなっちゃったからっていうのもあると思うんですけどね。また活性化してほしいですな。そう思っています。こんにちは。音楽流してるのに意味あるのに流さないの？どういうこと？ごめんそのコメントの全然意味が分からなかった。どういうことだ？音楽を流すのにはどんな意味があるの？なんか意味があるってこと？ただ盛り上げる以外の意味があるのかな？
ごめん、ちょっと読み解けなかった私の理解力のなさでコメント読み解けなかった、ごめんなさい、失礼しました。結構スキー場に DJ がいて、え、すごっ、 DJ が流してたの、その CD ポチじゃなくて、その時代は知らないわ、すごっ、めっちゃおもろいやん、チケチケやっててくれたってこと、絶対盛り上がるよね。サリは何色のスキーウェアが好き？私はね、オレンジと紺色みたいなやつずっと着てますね、ここ数年は。ここ数年って言っても多分5年ぐらい。ロッチの方角が分かるように流してる、あ、そうなんだ。でも流してないとこ最近多いですよ、多分もっとさ、もう道整備ができてて、そのどこに滑るか分かりやすいからっていうのもあるのかもしれないですね。今はこんにちは、いろんなとこに看板立ってるし、圧雪されてる道しかないし、でも流さないのって私に聞かれてもわかんないんで、ちょっとスキー場の方に聞いてほしいんですけど私になんで意味あるのに流さないのって言われても、ってなっちゃうんであれですけど。デザインも気になる、スキー場は音楽流しといてほしい、結構それで気分が上がるから。いや、リフトとかさ暇じゃないですか、正直乗ってる間で音楽が流れてるとさ、普通にちょっと気分上がるくない？知ってる曲だったら口ずさんじゃったりしてさ、だいたいリフト乗ってる時ガクガク震えてるんですけど、寒すぎて。リフト乗ってる時間超寒くないですか？いつも震えが止まんない。滑ってる時間はすごい体動かしてるからあったかいんだけど、リフト乗ってる時間が本当に寒くて死にそう、マジで死にそう。これあるあるだと思います、結構。北海道とか必要ですよね。新雪は気持ちよく滑る。新雪はなんかこけてもなんかまあその割と雪がクッションになってくれるっていう安心感で伸び伸びと滑れますよね。結構がっつり圧雪されて、かつその昼間ちょっとあったかくて夜寒くてガリッガリに凍ってる時とかはマジでビビりながら滑る。うわー怖えーと思って、死を覚悟しながら滑るときあるよね。絶対ここ転んだら絶対死ぬなって思いながら滑るときあるよね。絶対に転びたくないぞって。新雪はマジその安心感やばい、滑りやすいし、ガリガリだとエッジかけられなくて、あのうわーってなる瞬間ね絶対ありますからね。ほんと怖いんだから。しかもさやもさすごい上手なわけじゃないから、その乗り切れないわけですよ、ちょっとバランス崩したら。それが怖いですね。もっと上級者だったらさ全然もうへでもねえぜへっちゃらだぜって滑れると思うんだけど、そうへっちゃらだぜって。あれさ水どこ置いたっけ、あった鏡の裏にはあった。パウダースノー好きです。でもパウダーすぎても板が埋まっちゃってうまく滑れない時あるんで、そのバランス大事ですね。バランス大事。
雪道の運転は、雪道ないかな、まだ。だいぶペーパードライバーになってきちゃってるんで、そろそろ運転して感覚取り戻さないとなと思ってるんですけど、この年末年始で実家帰った時一回も運転しなかったな。あんま。雪道は走りたくないから年末年始運転嫌だな。全部雪だもんな。嫌だな。最後に運転したのね、でも言うてですよ、10月末ぐらい最後に運転したの。でもほんとちょっとですけどね、10月の時は。よし、そチェーン巻く講習もちろん受けましたよ、雪国なんでね。チェーン巻く講習ってさ、全国ではないの？その雪が多い地域だけなんですかね。すごい画面の前にポーチ置くやつ、全国的に必修じゃないのかな。雪道、違う、山道講習、山道講習は全国的じゃないっていうのは聞きました。そう、あ、みんなやらないんだと思って。そう、山道登って降りてくるんですよ。それ全国的じゃないって聞いてびっくりしたんですけど、私はね。よいしょ。昔はスパイクタイヤに履き替えて運転したことない。そうなんだ。講習でですか？自動車講習でですか？もうスパイクタイヤ履ける地域すごい限られてますかね。北海道の一部とかだけでしょ。もうあれなんだろうな、一般的じゃないですね。今布のチェーンもある。布なんてあるの？ゴムのチェーンがあるとは聞いたけど、布は初めて聞いた。山道、高速講習と同じ日にやった。高速乗ってなんか2つぐらい乗ったら降りて、そのまま山道登って、で登ってちょっと降りて、そこでもう一人にちょっと交代して、でまた山道登って降りて高速乗って帰ってくるみたいな。そう、今スパイクタイヤダメだよ。なんかね、北海道の一部のところはまだ使えるらしいですよ。基本的にはダメですけどね。そう、やっぱ北海道の雪がとんでもないところはちょっとやっぱないと辛いって人もいるんじゃないですか。下り坂でずっとブレーキ踏んでる人いるけど、あれは危険。いや、そうですね、エンジンブレーキかけて降りていかないと、ブレーキがねずっとあれしてると効かなくなるからね、押し続けてるとね。こんにちは。こんにちは。でも下り坂、あ、そうか、だから山道講習がないとそういうのを学ばないってことか。さやは山道講習があったから
下り坂はエンジンブレーキをかけて、あまりブレーキは常時踏まないようにするんだよってこう講習で習ったけど、雪違う山が多い地域じゃないと山道講習しないからそれを学ばないのか。だからこうそうやっちゃう人もいるってことか。なるほどね。うん、そりゃ大変だね。山道の多い地域じゃなくても県外とか行ったら乗ることもあるからさ、やりたいところではあるよね。立体駐車場の講習があった。それないわ。立体駐車場の講習受けたことないわ。すごっ、そんなのあんねや。すごいな、都会だとそういうこともあるんだ。東京は高速教習ないところもある。まあ首都高は講習にならないよね。むずすぎて怖いもん。首都高を運転したくないもんね、絶対に。絶対に首都高を運転したくない、怖いよ。あ、ちょっとそろそろ終わりますね。レッスン行かなきゃ。気づいたら3時過ぎてた。終わらなくちゃ。じゃあちょっとランキング読みますね。13位ケンケンさん、ありがとうございます。12位アキュミさん、ありがとうございます。11位クロギツネさん、ありがとうございます。10位トモチさん、ありがとうございます。9位バイコゾさん、ありがとうございます。8位マサトさん、ありがとうございます。7位ヤスさん、ありがとうございます。6位ペノマンさん、ありがとうございます。5位トタマケンケンさん、ありがとうございます。4位ヤチさん、ありがとうございます。3位ジョニーさん、ありがとうございます。2位ケロンさん、ありがとうございます。そして1位はトミさん、ありがとうございます。イエーイ、ありがとうございました。ではまた皆さんお会いしましょう。バイバーイ。